Oh, wait a moment. Hello, everybody. Beer. Welcome to Japanese Shoe Channel. Let's drink beer. Karu Idawa beer. Oh, yeah, good. Okay, wait a moment. Share it to Facebook. And then share it to my owner. Whoops. Okay. Hello from Japan. Whoops. This.
I try to edit my video. So if you have something, please let me know. I'm here. Okay. Mm. So, 景色だな、好きなんだよな。部屋のチェックをしてもらってます。そう。この景色だな、好きなんだよな。そう。この景色だな、好きなんだよな。部屋のチェックをしてもらってます。部屋チェックもね、セーフティーデポジットって言って、何か物を壊してたりとか、取ったり、結構したりしててはいけないんで、そのために、大体、そこだったら、2000ペソ、5000円ぐらいかな。予託金みたいなのがね、受けるわけなんですけど、その紙をね、預けたよっていうのをどっかなくしちゃったんですけど、そこから変でしょうね。今、部屋をチェックしています。さあ、今、帰りのタクシーを待っています。多分もうちょっとで来るんじゃないかなっていう感じです。先生、タクシーになりました。これから2のタクシーの際、向こうに向かいます。はい、二の秋の国際空港、第3ターミナルに着きました。で、普段は、だいぶ、交通渋滞がね、激しいんですよ。すげえ時間かかって、高速とか使ったりするんですけど、今日は絶対高速使わずに、かなり20分ぐらい、だから普段前、高速使っていたのと、ほぼ変わらないぐらいの時間で、今はこんな感じですね。でもやっぱり、
だいぶコロナウイルス関連でダメージを受けたっていうふうなね、感じの印象はありますので、日本含め、フィリピンも早めにこういう状況から抜け出してもらえたらなというふうに心から願っています。よし、じゃあ、荷物チェックして空港入りますか。はい、じゃあ、荷物検査を無事通過して、今、空港の中に入ってきました。さて、今、これ、本当にこの今の状況なんですけれども、ニノイ秋の国際空港ターミナル3、だいぶ人戻ってきてるんじゃないでしょうか。だいぶこれね、すごい長いレーン作ってますんで、ここのターミナルは国際線だけなので、本当にその国をまたいで、国境をまたいで飛んでる人たちが世界的には回復しているのかなっていう感じですね。さあ、これ今セブパスのカウンターなんですけども、LCC これ復活してきてますね。だいぶかなり混雑してます。前ほどではないと思いますけどね。このままいい感じで復活してくれたらなって感じですね、本当に。今、アナカウンターに着きました。ここもね、結構今、確認したら人がいますね。だから何らかの理由で日本に行く人っていうのも結構増えてきてるんじゃないかなと思います。これ、アナチェックインカウンターなんですけども、こんな感じです。まあまあ持ってます。まあ、ただ、セッパシと比べたら、だいぶ数は少ないですね。今回もビジネスクラスで行ってるんで、まあいいですけど、これね、並んだらね、1時間ぐらいチェックインかかるんじゃないかなと思います。ビジネスクラスカウンターはこんな感じですね。何人だろう。2人、1組。多分5分区なんで待ってますね。あれですね、多分ですけど、以前よりかはかなり時間をかけますね。陰性証明書とか各種ワクチンカードなどをチェックする規定が入っているので、みんな紙出して、クルーに対して、証明書があるよってことを提示しますね。よし、ただいま、チェックインしてます。結構スムーズだな。So I'm checking in now. I think I'm so smooth. I thought I need to time more, but yeah, I need to show 70 within 72 hours negative result and 24. Yeah. Oh, okay. Yes, that's right. Yes. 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 Uh-huh. Okay. Thank you very much. さあ、チェックインしました。書類はね、意外と思ったよりスムーズにいけますね。なので、ビジネスクラスを取っていたとすれば、そこまで心配することはないかなということです。ただ、エコノミークラスになると人数が多いし、1人ずつがちょっとずつ書類のミスとかしたら、それが結構積み重なって、割と時間がかかるように見えてます。ビジネスクラスね、そもそも数が少ないんでね、僕の目の前を歩いてる人たちも、僕の前に並んでた人もいるので、なので、やっぱり早い時間ですね。よし、じゃあ次はイミグレーション終わりましょう。
Hello, hello. I'm editing movie right now, and drinking beer. Oh, hello, hello, Ryan. Wait a moment, Ryan. Hello. How are you, Ryan? How's it going? I'm I'm texting with Filipino friends. So how's your day? How's your day? Uh, Today I'm doing YouTube live, but I'm still texting with my Filipino friends. Ah, I'm editing video. Uh, I'm editing video going back from the Philippines to Japan. Oh, Tsugi. Uh, yeah. So I'm running actually three channels.
So I already set another video post on when is it? Wait a moment. um 21. So I will type it down here. May 21 PM 6 in the Philippines. Yeah, so this is next video. I am DM. Hmm. Yeah, I'm trying to edit to movies as soon as possible, but I'm, as I told you, I'm managing 3 channels. One is, watching this channel, Japanese shoe channel, and also channel Yorimitsu. But just thanks for asking. Next new video. 武士イミグレを通過したんですけども、もうめちゃめちゃ忘れてました。武士イミグレを通過したんですけども、もうめちゃめちゃ忘れてましたね。靴を脱いでくれって言われて、なんでとか思っちゃったんですけど、まあ、でもそれよく考えたら昔あったなっていう感じで、ね、完全に忘れてました。はい、今、降りたところが114、ゲート114ぐらいのところだったので、112っていうゲートに行かないといけないんで、まあ、ちょっと少しでしょう。よし、行きましょう。もうすげえたくさんの人が日本行ってますよ。他の国から比べたらね、少ないんだと思いますけど、早く日本も開国して、さまざまな人を受け入れて経済復活っていうのをね、絶対目指さなきゃいけないと思う。Yes, yes. Yes. Wait a moment. もうね、どこに行ってもね、もうね、変わらないんですよね。まあね、ちょっともう、みんないっぱい並んでますけど、ビジネスクラスなんで、ちょっと刺さって横から行ってみましょうかね。Thank you very much. 友達の国、フィリピン、ちょっとの間、さよなら。おはようございます。
前。はい、じゃあ飛行機に乗りました。これでもう一応これも旅の一番最後の方ですね。ここが最大の難関ですからね。まあ、何かついてどうなるかっていうところでしょうね。話すこともなく、途中に岡山に出たらいいなっていう感じですかね。さあ、ビジネスクラスで、シートのアレンジャーなんですけど、まあ、これからですね。あんまりそんなに変わってからしないんですけど、ビジネスクラス。まあ、広いところぐらいですかね。エコノミークラスの4倍ぐらいの気がしますかね。で、まあ、こんな感じで、足を伸ばせるスペースがありますよ、という感じですね。まあ、あとは様々あるんですけど、まあ、食事が出てきたりとか、様々な範囲でまたレポートしていきたいと思います。はい、もうそろそろついに飛行機が飛び立とうとしてますけれども、ビジネスクラスの乗車率、40% ぐらいじゃないかなというふうに思います。で、これ、以前はね、大体ビジネスのシートも全部埋まってた。Hello, I'm editing video now. また日本が入国をあんまり緩和しないという証拠でしょうね。まあ、こんな感じでした。はい、またレポートします。Walang ano man. Walang ano man. これね、トランスレーターが必要です。はい。じゃあ、今、フィリピンから日本に帰ってきました。で、これから入国審査に入るわけなんですよ。さて、どうなるかですね。トラックもやりましたし、他のこともね、PCR もネガティブだったですし、72時間前はね、っていう感じで、さて、スムーズにいくかどうかっていうところですね。ちょっと、様子を見てみましょう。はい。その他のお客様は改めてご案内いたしますので、しばらくお待ちください。Sorry, I cannot go. Oh, yeah, oh yeah, yeah. I'm excited to see your next video. Oh, thank you very much. Thank you very much. Yeah, right. ありがとうございました。そうなんだ。So I'm domestically connected flight, but it's not for that. So connecting flight, international flight. Connecting to international. Connecting flight in New York. Okay. Thank you. はい。いや。そうか、ちょっとぼーっとしましたね。あれとか、もうちょっと待ったら、あれですかね。再生乗り継ぎ方を先に下ろしてね。置いていただいて、日本に入国されることが好きです。あ、そうですね。わかりました。ちょっと座ってみて。座ってかな。はい。ちょっと座りにくくなったんで、立ってみます。ビジネスクラスシートなんですけれども、すぐ降りれるかと思ったら、国際線乗り継ぎの人たちを待たなきゃいけなくて、
まあ、比較的負けます。ということは、やはり、で、結構いるんですよ、今日は。はい。ただ、多分、日本に入国する人は、フィリピンからフライトではあんまりいなかったという感じです。一時的に日本に行って、それからどっかに旅立つという人ばかりみたいですね、この状況を見ると。僕は、まあ、ビジネスクラスシートなんで、優先的に降ろさせてもらえるはずなんですけど、まず一番最初に国際線に次乗る人を降ろして、それで多分僕たちが降りる、そういう手はずじゃないのかなと思います。ということはですよ、フィリピンから日本に帰ってきて、日本に入国する人、ビジネスクラス使っている人は、もしかして、僕だけそうみたいですね。多分僕だけかな。そうか。